こんばんは。こんばんは。さあ、2019年5月にスタートしました横番、皆様のおかげで無事5年が経ちまして6年目に突入いたしました。ありがとうございます。これからますますパワーアップしてお届けしていきたいということで、はい、6月から新人レポーターが登場します、うん、こちらのお二人です。では宮崎県民の皆さんに元気よく自己紹介をお願いします。はい、はじめまして、 UMK 新人アナウンサーの河合光輝と竹下凛です。よろしくお願いします。声が小さい出てませんでしたね、声がまだまだね。どうですか、坂っち。全然もうこの川の水も引いてる、もうびっくりするぐらい引いてる。ダメよそんな元気なかったら、ね、うん、まずやっぱ新人はね、うん、元気。そうだって今いくつ。22歳。若い若いのにそんな22歳です。言っちゃダメ。22歳です。22歳です。小さい。22歳です。うん、いや、よかったんですよ。ヨカバン期待の新人河合光輝アナは兵庫県の出身、そして竹下凛アナは福岡県の出身。2人ともこの4月から異郷の地で社会人生活を送り始めたばかり、ピッカピカの宮崎県民1年生。 UMK を背負って立つその日を夢見て、現在下積み生活の真っ只中。やはりまずは新人を教育しなければなりませんな、ひとみさん。ですわね、六花さん。 UMK にはですね、伝統の VTR の前振りというものがあるんです。あるの、あるの。今日はその伝統を2人に伝えたいと思っております。全力疾走三カット。だから何ヘラヘラしてんのって。いつ誰が始めたかは一切謎。UMK 伝統の前振り、全力疾走三カット。UMK の若手リポーターが取材先への到着時になぜか雄たけびを上げながら走る様子をご覧になった方も多いはず。要領は極めて簡単。まずワンカット目、風光明媚な場所で雄たけびを上げながら全力疾走。続いては表情を見せながら走り込む2カット目。大事なのはできる限り真剣に走るということ。表情が危機迫れば迫るほど良いとされる。そして3カット目で取材場所に到着。行き着く暇もないまま勢いに任せ、本日の取材内容を端的にお知らせするというもの。いや、私も若い頃はね、はい、毎回全力疾走してましたよ。してましたか。はい、全力疾走自体は難しくないんですけれども、はい、走っているうちにコメントとかやることが飛んでしまうことがあるんです。それすらも使われることがあると。なるほど。もうそれも含めてもう生で楽しんでいただくという、そういうことですね。これから2人には全力疾走3カットしてもらって、はい、3カット目にこのマイクまで走ってきてもらって、うん、自己紹介とヨカバンレポーターとしての抱負を言ってもらうと。ということでトップバッターは河合光輝。はい、意気込みをどうぞ。はい、全力疾走で、好記録を出します。何のタイムは別に測らないかはい、じゃあそろそろ行きますよ。はい、準備 OK ですか。はい。さあ、学生時代は野球部でした河合光輝、どんな全力疾走を見せてくれるんでしょうか。いよいよこの後スタートです。それでは河合光輝の全力疾走3カット、はい、よーいスタート。うわうわうわ、よいしょ。新人アナウンサーの河合光輝です。野球を13年間してました。宮崎県に住んでまだ2ヶ月ですが、それでも宮崎県のたくさんいいところを見つけました。それを県民の皆さんに精一杯伝えます。よろしくお願いします。はい、
ちょっと長いですね。長いですか。そのいいとこいっぱい見つけたってたけど、一、うん、つ教えてください。あのご飯が美味しいです。もうかわいい。ご飯が。ねえ。特に美味しかったのは何ですか。あのメヒカリの唐揚げが美味しかったです。おお、お魚の知ってるよ。飲めんなよ我々。何十年も住んでたよ。実はもうね、そんな河合アナ、はい、コーナーが決まっております。もう、はい、うん、タイトルも決まっております。早い。コーナー名は河合光輝の高気圧ボーイでございます。ダッサイ。それはちょっと言わないでください。いいの？もういいの？本当は今ならまだ訂正できるよ。いや、上の方が決めてください。お疲れ様です。あ、お疲れ様です。終わりましたか、無事に。はい、なんとか。あ、そうですか。ところでもう宮崎に来て2ヶ月経つけど、はい、だいぶ慣れてきた。もうおかげさまで。ああ、そう。慣れてきました。うーん、はい、あの家電なんかももう一式ちゃんと。あ、そうです。もう一式揃えてはいるんですけど、うん、ちょっとあの冷蔵庫が前からのを使ってて古いので買い替えたいなとは思ってます。あー、冷蔵庫ね。はい。あ、冷蔵庫ならね、はい、ちょっといいやつ心当たりあるよ。あ、本当ですか。うん、それどんな冷蔵庫ですか。あのね、電気を使わないエコな電気代がかからない冷蔵庫。あ、そんなのあるんですか。いいでしょ。はい、うん、それどこに売ってますか。あのね、高千穂町ってところにあるんだよね。高千穂町。新コーナー、河合光輝の高気圧ボーイ。河合光輝の高気圧ボーイとは、新人アナが宮崎の文化伝統に体当たりでレポートするコーナー。今回のテーマは高千穂町で天然の冷蔵庫探し。うわっしゃー、よっしゃー、よいしょー、やってきました高千穂町。やったるぞー。さて、冷蔵庫がここにあるって聞いたんですけど、どこにあるんですか。予想は高千穂町の山の奥に、もう名の知れた家電屋さんがあるのではないかなと思っております。果たして高千穂の冷蔵庫とは。高気圧ボーイ緊張のバラエティ初インタビュー。こんにちは。あ、こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。俺がいるんかい。今回冷蔵庫を紹介してくれるのは、高千穂山の会小笠原つのるさん。山のエキスパートで通称仙人と呼ばれている。あんたら仙人仙人言うけど、一人でも仙人とこれ以下に。どうだい。仙人も緊張気味。ちなみに冷蔵庫はどこにあるんですか。さて、ぐっと待って、はい、正面に見える高い山があるでしょう。はい、あちら、あそこの奥に、中にあるんですよ。中に、うん、高気圧ボーイ最初のロケは、宮崎県の最高峰祖母山で冷蔵庫の捜索。ここから険しい道のりが待っている。まだまだ仙人と共にいざ出発。まだまだ、ね、10分15分。仙人おいくつですか。まあ4月8日で、はい、80歳の峠を越えました。年にどれぐらい山って登られるんですか。年間130回以上。130回年にですか。うん、
月10回以上、はい、月に10回以上、はい、涼しいですね。あーいいね、これ幸せだなと思うね。これあー癒される、綺麗ですね、うん、天気もいいですもんね。そう、とにかく日が出っとったら綺麗に見えるね。ですね、さらに綺麗に見えますね。よいしょよいしょよいしょ、冷たい、よいしょ、うわよいしょ、滑りますね。滑ろうが、そのことは滑るよ。いしょ、なんか疲れてないですか、ハルさん。ちょっと高気圧ボーイの座を譲ってもいいかもしれないです。ちょっとすっごいなんか動きながらもうこうやって道のなんか整理までしていて、さすが仙人ですね。そう、仙人こと高千穂山の会の小笠原さん、ただただ山に登っているだけではないのだ。これは俺が十何年前につけた分。あ、仙人が、うんうん、イエーイ、これ俺が直したんだ。あ、これも仙人が、うん、直した跡があろうが、はい、俺がみんな直したんや。登山客のために山を整備しながら登っている、まさに山の守り神。これ全くまだ見えないんですけど。まだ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 ですか、うん、あ、根を開けるか。いや、まだまだです、いけます。登り始めて1時間半。登りますね。あ、ちょっとなんか寒くなってきました。仙人。ああ。寒くなってきましたよね。いいね。これいい。だから、お、誰か。え、めっちゃ冷たい。仰げるんじゃないかな。冷たいのだ。出し寄るんじゃないか、誰か。本当に冷たい。で、ちょっと寒いですね。おお。え？いいね、すごい、めっちゃ冷たい。え、え、すごい。高気圧ボーイが目にしたものは穴？穴の奥から冷たい空気が吹いてくる。これはまさに天然の冷蔵庫。風穴と呼ばれております。風穴、はあ、その昔は、はい、8月頃まで中は氷があったという話ですが。そうなんですか。今頃はどうなってるかわからんよ。あ、じゃあ今日ももしかしたら氷があるかもしれないということですね。あんたが持ってればな。持ってますよ、持ってますよ、絶対。君は運が良ければ、良ければね、持ってるかな。持ってると信じてます。うわ、冷たい。祖母山にある風穴にたどり着いた高気圧ボーイこと新人アナ川井光輝。ちょっと寒いです、ね、神秘の氷を求め風穴の奥にいざ潜入。運が良ければね、持ってるかな。持ってると信じてます。うわ、冷たい。苦しそう。20メーターぐらい下っていかなきゃいけんからな。はい。うわ、すっごい。失礼します。よいしょ。ここまで一回降りて目を鳴らしてみたい。はい。うわ、暗い。うわ、ここまでしばらく 目を鳴らし何も見えないですね。ちょっと目を鳴らせ。ライトスイッチライン変えてみて。はい。あ、ついちゃうね。よしよし。はい。風穴の中は真っ暗闇。
大人一人がやっと進めるほどの狭い空間。この先に神秘の氷は待っているのか。ま、向きでいいですか。暗いやろですね。前の方がいいですか。前が向けるなら。わかりました。じゃあ前の映像を撮ってたらいいですか。こっからもう来ないですか。行く行く全部行きます。虫が。虫が。ちょっと待ってください、仙人。よいしょ。虫が来る。虫が来る。すっごい。冷た。もう触る岩も冷たいですね。後ろ向きバック。ここから後ろ向きバックだそうです。後ろに勢いを引くバックで行くんだ。しゃがんで後ろ向きバックです。高気圧ボーイに立ちはだかるのは高さ50センチほどの激狭空間。腹ばいで進んでいく最大の難所。行ってきます。よいしょ、よいしょ、よいしょ、もう狭いですね。はい。はい。よし。よし。あ、いた。こっち使ってもいいよ。よし。よし。わしはこの辺に寄ろう。よし。よし。よし。お、着きました。あれ、仙人。はいよ。仙人、ここゴールですか。ゴールです。おぉ、やったー。よかったね。やった、着きました。よかった。ここは冷蔵庫ですか。ああ、君は持ってるのはこれに、下に。え、ありますか。ほら、ちょっと泥沢なんですけど、そこの下、光当ててみ、しっかり。はい、行ってくださいよ。よし。おぉ、これですか。はい。本当に凍ってるじゃないですか。実は過去2回 UMK は風穴の取材をしており、その時は夏場でも雄大で神秘的な氷のカーテンを見ることができました。大正時代は病気の人のために氷を採取しに来るなど、まさに天然の冷蔵庫として利用されていた風穴。しかし、この小さな洞穴も気候変動の影響を受けているのか、ここ数年は5月でも氷が残っていれば珍しいとのこと。近い将来、見ることができなくなるかもしれない神秘の氷なのです。やった。持ってるな、君は。よかった。もうここまで来たんで、これでね、氷なかったらどうしようかと思ってましたけど。氷は見えるもんな。よかった。仙人、氷ちっちゃいですね。本当だね。はい。あと10日か20日ぐらいでなくなるね。あ、そうなんですか。うん、でオンザロックやろうと思ったんじゃが、はい、ちょっとこれじゃかわいそうだね。あー、やっぱり。実は仙人、高気圧ボーイの初回を風穴の氷を使った焼酎ロックで乾杯しようとしていたのですが、かなわず。すると代わりの提案が。お兄ちゃん、口づきしたもんやど。これですか。俺こっちに下がるよ。いいんですか。失礼します。失礼します。ちょっとすいません。よっしゃー、やったね。やった。これがオンザロックですか。違う。あ、違うんですか。オンザロックって何ですか。焼酎飲み方よ。2月か3月頃来たら
ここにドラーッと氷があるけ、はい、その時ちょっと拝借してやったらいいかもしれないね。いいですか、うん、じゃあまた来年ですね。そういうこっちゃね。また来年来よう。はい、来ます。いい、いいじゃん。で、今日このぐらい1メーター四方で10センチになるかないかぐらいあるかってことは奇跡よ。よかった。あんたが来たから残っちゃったんかもしれんよ。よかった、うん、初めてのロケで、うん、はい、ちょっと運使い果たしてしまったのかなと思ったんですけど。氷欲しかったですけどね。はい、氷あると思って。はい、そうですね、ね、はい、いいですか。オンザロックはできなかったけど、ロケ乾杯しましょうか。はい、はい、どありがとうございました。はい、お疲れ様です。乾杯。うまいな。めっちゃいい音鳴らすじゃないですか。宮崎の山に乾杯。乾杯。